山下智樹と申します。所属はリサーチプレクリニカルトランスレーショナルサイエンス DMPK&M という薬物動態研究所というふうに日本語では表現します。入社して2年目になります。今は武田の梶原寮というところに住んでいるんですけれども、鎌倉市の住宅街の中にありまして、非常に静かな環境にあります。だいたい全部で30分から40分ぐらいかかるんですけれども、寮を出てすぐにバス停が目の前にありまして、そこからバスに乗って藤沢駅に向かいます。で、藤沢駅でバスを乗り継いで、そこからまたバスで湘南アイパークまで通勤しています。だいたい9時ぐらいにアイパークに出勤しまして、メールのチェックとか当日の実験の予定のチェックをします。で、午前中はだいたいその実験の準備だったり会議に参加したりして、お昼はだいたいチームメンバーの皆さんと一緒にランチを食べて、で午後に実験の作業を行って、それから夕方には前の日に測定したデータの解析だったり、次の日の実験の計画を立てたり、実験ノートを書いたり、そういったふうに過ごして、だいたい18時か19時くらいにはアイパークを出るという形になります。学生時代は腸管上皮細胞の研究をしておりました。人の腸管は薬物の吸収だったり、あと排泄にすごく重要な臓器でして、よりリアルな臓器を培養皿上で表現をして再現をして、実際の創薬に生かそうというような内容で研究をしておりました。私が製薬業界を選ぼうと思ったきっかけは、高校生の時に祖父がパーキンソン病にかかったことでした。当時初めて現状の医療、現状のお薬では治らない病気があるんだなということを痛感して、で新しい薬を自分自身で作りたいと思ったのが製薬業界を目指した最初のきっかけでした。武田に入社を決めたきっかけは間違いなく人との出会いでして、まず患者さんのことを最初に考えているっていうその哲学に非常に共感をして武田に入りたいというふうに思いました。部署名がプレクリニカルトランスレーショナルサイエンスっていうんですけれども、薬物の効果であったり、病気の進行具合であったり、そういったものを測るために非常に重要な、体内にあるタンパク質だったり代謝物のことをバイオマーカーというふうに呼ぶんですけれども、そのバイオマーカーとして新しいものを見つけたりですとか、疾患の進行あるいは治療の度合いを評価するためにバイオマーカーの定量法を開発したりとか、そういった研究をしております。自分がその創薬の力の一部になれているという感覚を得ることができて、そういった時は非常にやりがいを感じます。みんなのためにいいデータを出さないとな、頑張っていっぱい実験しないとなっていうふうに思ったりします。チームの中には本当に多様な才能が集まってきていて、生物学がバックグラウンドの人もいれば物理学だったり科学だったりがバックグラウンドの人もいて、本当に多様なメンバーがいます。その多様なアイデアが集まって多様な解決策が生まれてくると思いますので、そういったところがまず武田の R&D の強みなのかなというふうに思います。武田に入ってからは同期入社の皆さんが本当に仲良くしてくれて、この間の連休なんかは韓国に一緒に旅行に行ったり、あと先輩後輩もよく声をかけてくれて一緒に食事をしに行ったりと、休日の過ごし方が非常にアウトドアになったなというふうに感じていて、あとこの湘南アイパークのロケーションも非常に良くてですね、周りに本当に観光に適した場所がたくさんありますので、そこに友達と同期のみんなとよく遊びに行ったりして休暇は過ごしております。武田ってちょっとお堅いイメージというか、グローバル化が進んで日本で最大の規模を誇る製薬企業ということで、少し怖く感じられる方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、全然そんなことはなくて、私がその就活イベントで武田の方にお会いして、そのお会いした武田の社員の方きっかけに入社を決めましたので、そういった人との出会いというのをぜひ今武田に入社を考えられている方にも得ていただきたいなというふうに思ってまして、この動画が出会いのきっかけになれば嬉しいなというふうに思っています。